様こんにちは、セリナです。今回は3月買ってよかった購入品とお気に入りアイテムをご紹介していきます。3月は発売前から大注目だった資生堂の新作下地やディオールのリキッドハイライト、クレド工房店のフェイスパウダーなど特にベースメイクの注目アイテムが多かったですよね。こちらの動画では3月に購入したアイテムの中から個人的に特にいいなと思ったお気に入りアイテムを使ってメイクルックをご紹介していきますので、ぜひチェックしていただけたら嬉しいです。またこちらのチャンネルでは各ブランドの新作コスメのご紹介や人気のファンデーション比較、アイシャドウの染色レビュー、またサブチャンネルではリクエストいただいた内容などをアップしておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。まずは3月に購入したコスメをご紹介していきます。1つ目はこちら、シャネルスプリングメイクアップコレクション2024より数量限定のリキャトルオンブルリバージュとリキャトルオンブルコーラルトレジャー、ルミエールドゥローシャン、ボーメイサンシェルのマーメイドグロー。続いてディオール大注目の新作リキッドハイライター、ディオールスキンフォーエバーグローマキシマイザーのオンライン限定色含む全色と、ディオールスキンフォーエバートーンアップグロークッションのライラックとアプリコット。続いてルナソルの新作ファンデーション、クラリティフローリクイドとジバンシーのプリズムリーブルスキンケアリンググロークッション。続いて資生堂の新作下地、エッセンススキングロープライマー、RMK ルミナスメイクアップベース、アディクションスキンプロテクターソフトグロー001ピュアブルー、シャネルウブランラバーズレジェール。続いてクレドポーボーテのプードルコンパクトエサンシエル N。そしてこちらは新作アイテムではないですが、4月10日からの価格改定前にディオールバックステージアイパレットの全色レビューをご紹介した際に003アンバー、004ローズウッド、005コーラルのカラーを追加購入しました。それでは3月に購入したアイテムの中から特にお気に入りだったコスメを使ってメイクしていきたいと思います。まずはこちら、RMK ルミナスメイクアップベース SPF22PA2+です。今月は各ブランドからたくさんの新作下地が発売されて、どのアイテムも程よく保湿しながらも皮脂やベタつきに強いという共通点があり、かなり使いやすい優秀なアイテムばかりでしたが、個人的にはとろっとした滑らかな質感で塗りやすいという点と、やりすぎ感のないとても自然な発光感で素肌っぽい印象のまま肌をきれいに見せてくれるというところが特にお気に入りでした。大人気の資生堂やアディクションやクッションタイプで使いやすかったディオールもかなり好きですが、ベーシックにいろいろなファンデーションに組み合わせやすいというところで RMK を選びました。それでは実際に塗っていきたいと思います。スキンケアをしてから少し時間が経った状態の肌にのせていますが、こんな感じでみずみずしい乳液のように肌の上でもスルスルと伸び広がってくれます。ただ伸ばしきった後は肌に滑らかさや保湿感を与えつつもベタつく感じがしないので、季節問わず使いやすいところもとてもいいなと思っています。そして軽く塗るだけでもこんな感じで、かなり自然ですが肌に明るさと発光したツヤをプラスしてくれます。はい、こちら側半分に RMK の下地を塗ってみました。何も塗っていない方の肌と比較をしてもかなりナチュラルですが、肌全体につるんとしたツヤと自然な発光感が出ていますよね。近くで見てもこんな感じで、カバー力がかなり高いというわけではないですが、程よい保湿感で毛穴や凹凸を滑らかに整えてくれています。ファンデーションのカバー力を高めてくれる資生堂や、肌表面をサラサラに保ってくれるシャネルなど、高機能な下地が多かった今期ですが、こちらの RMK はポーランドジョーやクレドポーボーテのボワールルミヌのような肌タイプや合わせるファンデーションを問わず使いやすい新しいベーシックなタイプの下地なんじゃないかなと思います。はい、顔全体に下地を塗り終わりましたので、続いてファンデーションを重ねていきます。ファンデーションはこちら、ルナソルのクラリティフローリクイド SPF30PA2+です。
こちらはいつものルナソルのファンデーションとは一味違ったような控えめなツヤと高いカバー力、そして保湿をしつつも崩れにくいというところが大きな特徴でした。私はカバー力が高いタイプのファンデーションが大好きなので、このハイカバー感もお気に入りポイントの一つですが、ハイカバーなのに厚塗り感が全くなくて、薄膜で仕上がるところもとてもいいなと思っています。滑らかなツヤ仕上がりがとても綺麗だったジバンシーもとても好きでしたが、ファンデーションは控えめなツヤタイプを使っておいて、アイメイクやハイライトでツヤ感を足したいという時にルナソルが特に大活躍してくれているなと感じています。それでは実際に塗っていきます。こんな感じで滑らかに肌に伸び広がって、ハイカバーなのにとても伸ばしやすいです。一塗りでもこんな感じで毛穴や凹凸、色ムラまでをカバーしてくれます。カラーは標準色の OC02 を使用しています。はい、こちら側半分にルナソルのファンデーションを塗ってみました。下地のみの方と比較をしても厚塗り感は全くないですが、近くで見てもこんな感じで毛穴や凹凸、そしてニキビ跡などの赤みもしっかりとカバーしてくれています。薄膜で厚塗り感は出ないのにハイカバーなファンデーションを探しているという方にかなりおすすめです。そしてこちらのファンデーションは RMK の新作下地と組み合わせるとより滑らかでつるんとした自然なツヤを楽しむことができます。この滑らかな絶妙なツヤ感がとても今っぽいですよね。はい、顔全体にファンデーションを塗り終わりました。続いてはこちら。クレドポーボーテのプードルコンパクトエサンシエル N です。こちらのフェイスパウダーは何といっても毛穴や凹凸をきれいに埋めてフラットに見せてくれる毛穴カバー効果がとても優秀なのはもちろん、皮脂が気になる状態の時は皮脂や汗を吸着してサラサラに仕上げてくれて、反対に乾燥が気になる時は水分を放出して保湿をしてくれるというとても優秀な機能が備わっていて、実際に動画でも皮脂崩れや乾燥崩れにどんな感じに対応してくれるのかというところを検証してみましたが、ちゃんとサラサラに保ってくれるのに保湿感も持続するというところがとてもすごいなと思ったアイテムです。付属のパフを使って毛穴を埋めるようにしっかりとカバーしていくのも綺麗ですが、個人的にはこういった大きめのフェイスパウダーブラシを使って塗るとふんわり感と絶妙な透け感も残しつつ毛穴を滑らかにしてくれる感じがお気に入りです。今回はコバコのフェイスブラシ T を使って塗っていきます。ブラシにたっぷりと取って拭くように全体にのせた後、ふんわりと磨くように重ねていきます。ブラシ塗りをするとしっかりと毛穴や凹凸をカバーしつつも、肌の上に柔らかい光が乗ったような絶妙なセミマット肌に仕上げてくれます。はい、顔全体にのせてみました。下地とファンデーションの滑らかなツヤ感はそのままに、毛穴や凹凸をしっかりと埋めた柔らかいソフトマット肌に仕上がりました。近くで見てもこんな感じでしっかりと毛穴や凹凸をカバーしてくれています。今月に発売された新作のベースメイクアイテムはどのカテゴリーも比較的保湿もしつつ皮脂や汗崩れにも強くて、ハイカバーで毛穴や凹凸を滑らかに見せてくれるアイテムが多かったなと思います。肌タイプ問わず使いやすいアイテムばかりだったなと思いました。ではポイントメイクに移る前に、シェーディングやアイブロウなどはいつも使用しているアイテムでメイクを仕上げていきたいと思います。シェーディングはこちら、ナーズのラグナブロンジングパウダーを使用しています。ベアミネラルのブルーミングブラッシュブラシを使用して、輪郭に沿って自然に入れています。このブラシがちょうど骨格にフィットしてくれてかなり使いやすいです。ナーズのブロンザーも自然に顔に影をつけてくれるカラーが絶妙でとても気に入っています。続いてアイブロウはスックのソリッドアイブロウペンシルの01カーキを使って眉の輪郭部分を描いていって、ゼルシャートビューティーのニュアンスアイブロウパレットの04でふんわりとカラーを足していきます。ほんのりパープルのニュアンスを感じるベージュとブラウンが入っていて、程よく眉にニュアンスを与えてくれるところがとても綺麗です。そしてエレガンスのフロッキーアイブロウマスカラ BR20 で仕上げています。今使用しているアイブロウアイテムはもう何回もリピートしているほどかなりお気に入りです。
そしてアイシャドウを塗る前にアイライナーとマスカラを仕込んでおきます。アイライナーは昨年日本撤退をしてしまったトゥーフェイストのリキッドアイライナーを愛用しています。こちらを使って上まぶたの目尻にのみ細い跳ね上げラインを描いています。そして資生堂のアイラッシュカーラーを使って先にまつげをカールさせておいて、エレガンスのカールアメージングマスカラのブラックを使用していきます。こちらは先月発売されて以来かなり使いやすくてお気に入りになったアイテムです。これ1本でまつげをきれいにセパレートしつつ長さも出してくれて、何よりもカールキープ力がかなり高いのと目の下にも落ちにくいというところがとても優秀です。湿度が気になる時などは同じエレガンスのマスカラベースを仕込んだりして使っています。はい、仕込みの部分のメイクが完成したので3月のお気に入りアイテム紹介に戻ります。続いてはこちら、シャネルのレキャトロンブル78リバージュのカラーです。こちらはシャネルのスプリングコレクションとして発売された数量限定のパレットですが、なんといってもこちらのブルーのカラーがとても可愛くて、見た目だと結構鮮やかな印象ですが、実際にまぶたの上にのせてみると白っぽいニュアンスが強い明るいブルーのカラーなので、とても柔らかく発色してブルー系のメイク初挑戦という方にもとても使いやすいです。またこちらの下の2色はベーシックなシャンパンベージュや使いやすいナチュラルなブラウンカラーなので普段使いにもとてもおすすめです。現時点ではまたシャネルの公式オンラインブティックでもカートに入りましたので、気になった方はぜひチェックしてみてください。ではこちらを使ったメイクルックをご紹介していきます。まず左下のカラーを指に取ってアイホール全体にのせていきます。このパールのツヤがものすごく綺麗です。カラーはかなり肌なじみのいいシャンパンベージュ系なので、ベースの仕込みやナチュラルなメイクに仕上げたいという時にも大活躍してくれるカラーです。そのままディオールのバックステージアイシャドウブラシ S にも取って下まぶた全体にものせていきます。続いて右下のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心から外側に向かって陰影をつけていきます。マットタイプのブラウンカラーですが発色はかなりナチュラルなので指で塗っても自然な陰影感を楽しめます。続いて右上のカラーを指に取って黒目の中心から少し広めの範囲にブルーをのせていきます。このブルーはこんな感じで白っぽい柔らかいニュアンスに発色してくれるので広範囲にのせてもかなり使いやすいです。ベースにベーシックなシャンパンカラーやブラウンを仕込んでおくことでよりなじませやすくなります。最後に左上のカラーを指に取ってさらにブルーの上からラメを重ねていきます。贅沢なホワイトラメの中にピンクのラメも見えるところがとても可愛いです。はい、こんな感じでアイメイクが完成しました。ブルーをメインに全体にのせてみましたが、かなり馴染みが良く、柔らかいニュアンスのブルーメイクに仕上がっているなと思います。春らしい透明感や可愛らしさをブルーのアイシャドウで楽しみたいという方に特におすすめです。それでは続いてが最後のアイテムです。こちら、ディオールのディオールスキンフォーエバーグローマキシマイザーのピンクとオンライン限定色のロージーです。こちらのハイライトは全色購入してご紹介させていただきましたが、カラーごとに艶やパールの強さが異なったりなど、どれもとても綺麗でした。その中でも特に個人的にお気に入りだったのはピンクとロージーのカラーで、ピンクはサブチャンネルで他のブランドのリキッドハイライトとも比較をしましたが、ツヤツヤしすぎない内側からほんのりと発光するような絶妙なツヤがものすごく綺麗なところがお気に入りポイントです。今季の穏やかなツヤのベースメイクにとてもマッチしているなと思います。続いてオンライン限定色のロージーはハイライトというよりもチークやアイシャドウなどのポイント使いでしっかりとカラーを出したいという時におすすめでした。血色感のあるローズカラーがとても可愛いです。今回はハイライト部分にピンク、チークとしてロージーを使っていきたいと思います。少し重さのあるクリーミーなテクスチャーのリキッドハイライトなので、
フェイスパウダーまで塗ってある状態の肌の上にのせてもこんな感じで、ベースメイクがよれてしまうということもなく、ピタッと肌に密着してくれます。こんな感じのほんのりとしたツヤがとても綺麗です。ロージーはこんな感じで、こちらも肌にピタッと密着してくれるようなテクスチャーなので、決まった位置にしっかりとのせることができて使いやすいです。はい、こちら側半分にチークとハイライトを重ねてみました。こちら側と比較をしてもギラついてしまったりやりすぎ感はないですが、顔を動かすと滑らかな発光感のあるツヤが顔全体に乗ってくれていてとても綺麗です。近くで見てもこんな感じで、パールやラメ感は控えめなので毛穴が悪目立ちしてしまうということもなく使いやすいです。最後にリップはこちら。先月購入したエレガンスのブリリアントルージュビジュ13を使って仕上げていきます。はい、ではこんな感じで3月に購入したお気に入りアイテムを使ったメイクが完成しました。今月は特にベースメイクの新作アイテムが多かったですが、全体的にツヤツヤしすぎない自然で陶器のような滑らかなツヤ肌に仕上がるアイテムが多かったなと思います。毛穴レスにも仕上げてくれて、これからの季節にも大活躍してくれそうなアイテムばかりでした。カラーアイテムも柔らかさを感じつつも、いつもの春メイクよりも少しアクセントが効いているなっていう印象でした。ぜひ皆様の3月に購入したお気に入りアイテムもコメント欄で教えていただけたら嬉しいです。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。